うん。冬ならではだね。ね。夏なら誰も言ってくれない。そうやね。でもね、でっかいのでもいい。でっかいのって全部口が細いから、ああ、それもちっちゃいのとか大きいの。確かにね。もっとかでっかいのにしようか。でっかいのでもいいかもしれない。そうだよね。そうにね。これ先に野菜と混ぜ合わせて、細く出た方が美味しいですよ。あ、甘い。動かなかな。なんか変なの。芋サブレが出てる。こんなちっちゃいのこれはちょっと食べたい。ポックでいいよ。チーズの食いかけあるけど。後悔まではしないけどね。うまからず。まずからすごいね。あんなに美味しそうなのにね。ね。そこがびっくりなの。チーズビットとかカールみたいなのを想像したら。うん、めっちゃ想像してた。
마마, 마마. 죽었다. 죽었다.寝てんの。あったかいの。